らしい。確かに。でも面白いです。じゃもう一本行きましょう。行きましょう。はい、行きましょう。いや、あんまり滑りすぎちゃうと多分もったいないです。降るな、みんな。わかっ、膝下だけを特に意識して。でも暴れなくなりましたね。大回転やるようになってからじゃないですか。あと疲れを知るよ。ずっと全然コンパクトでいいですよ。いつも滑りでこれ多分8本も持たないです。でも大会行ったらこの倍ぐらい立つのっていい。そしたらやっぱ途中で遠くにからもそれでおしまいですから。それ7回行くからね。1回58キモツン出たら途中で止まった。細かいです。あの集中して結構ね、でリズムからセットしたんで、逆にどんどん突っ込んじゃった方が、はい、セットって細かければ細かいほど突っ込んだ方が楽なんですよ、はい、それを躊躇しちゃうとかえって、はい、あの遅くなっちゃうんで、はい、ガンガンってもう考えずに、エジングも昨日よりも短いですから、はい、だからガンガンいっちゃった。3本滑って横滑りでもいいじゃん。上手くなったな。良くなりましたね。肩のライン、ちょっと当たること下げてくるんです。そうしたらもっと左右で触れなくなるから、もっといい動き、膝が動いてくる。ブログ載せとくから後で見て。全然良くなってます。今日のも載せるから。